こんばんは、山城と申します。雑談しながら、恵方巻きを食べていこうというゆるい動画でございます。サブちゃん用ですね。特に購入してるのがサブちゃんね。ゆるいのを作っていこうと。いうわけでね、恵方巻きを食べていこうと。まあ、近況なんかも話しながらね、やっていこうというわけなんですけど、そう。どっかで言ったかな？言ってたかわからんけどね。そう、この前、今、コロライフのくじ引きやってるじゃないですか。なんとね、引けたんですね、これ。出たん。そう、ドスバルの中って、いけないかなと思ってたんですけど、ね、なん、これ、引き引きで、テンション上がってて、飾ろうかなと思ったんですけど、ちょっと飾る場所からね、ちょっと用意しないといけない。それだけね、借家なんで、穴開けれないんでね、ドリルで、普通はね、ビス打ちしてね、ガンガンって打って、かけてね、やるところなんですけど、ちょっとね、それができないんで、ちょっとどうやってかけようかな、というところをね、考えながらね、恵方巻きを食べていこうじゃないかというわけでございます。さあ、いろんなね、恵方巻きを紹介してきました。ちょっと、スーパーサンキさんがね、チラシを当日しかちょっと出さないということで、内容がちょっとわかりかねましたので、それだけ、多分、とか、わからなかったところだけはね、レビューっていう形で、また後日談みたいな形で、ちょっとお湯を入れると思いますけど、とりあえずね、いろいろ紹介してきた中でね、山下さんどこを選んだのか、どこで予約したのか、ちなみに予約はしてなかったです。すみません。予約してるのかっていうところなんですけど、じゃあね、予約はしてなくてね、っていうのもね、実はね、今日ね、仕事してる予定だったんですよ。最初ね、ちょっと仕事する予定が入ってもったんで、だとね、ちょっと予約できないじゃないですか、仕事、ね、お昼間仕事あると、ということだったんですけど、仕事がね、ちょっとバラシになりましてね、まあ、いろいろとありましてね、仕事が全部バラシになりまして、仕事がなくなったら、これはね、ちょっと YouTube 頑張らないといけないんじゃないかな、と。頑張らないといけないんじゃないかな。500人超えたしね。ちょっとね、ある程度収益化とかをね、ちょっと本格的にちょっとこれ頑張らないといけないんじゃないかなとね、エンジンかけないといけないんじゃないかなと、いうところがね、ありましてですね、やっていこうかなというわけで、まあ、ほまきくんならちらっとね、話せるところで、ね、範囲でね、やっていこうと思います。ちなみにスマホでね、撮りながらね、もぐもぐもね、ショート動画も作りながら、一石二鳥というわけでね、やっていこうというわけなんですけどね、いろいろとね、食べようかなと思ってたんですけど、ちょっとね、バラシになって、その後にね、ちょいちょいとね、予定が詰まりましてですね、この休日、この後3時からね、ちょっとまたね、出かけてね、ちょっと飯を食べる企画にね、ちょっと出るもんで、恵方巻きじゃなくてね、ラーメンを食べに行くっていうね、あれがありますもんね、ちょっと予定が入ったもんで。なのでね、恵方巻きもそこそこに。とりあえず、ですからね、限界オープンみたいにしようかなともね、一瞬思ったんですけど、2時間ぐらい。2時間後ぐらいに普通に、それで、ちょっと、新しくできたラーメンさん、ちょっと行きましょうよ、みたいな話になったんで、よっしゃ、行くか、ってなったのでね、それで、あれになったんで。なので、今日はね、厳選してね、行こうかなってわけで。で、選んだところは、これですね、写真とか、ドンと。こんな感じで。見えねえな。いや、写真載せておきます。味を下にしました。ですから、1号館ですね。チューブの1号館のところ。あそこに入ってる味を下に買ってきましたよ。ということで、マグロ尽くしますし、どっち向けたらいいんだ、こっちとあれよ、ね。という形でね、まず1本目はね、これ食べていこうというわけでございます。マグロ、あれ、やっぱね、マグロ好きなんでね、マグロ尽くし、気になってたんで、これをね、食っていこうというわけでございます。じゃあね、方角、まあ、この方角でいいじゃん。よし、OK。ではね、食べていこうと思います。ショート動画がね、あれですもんね、向きとかありしてたら。しょ、多分こっちの方角になってると思う。よし、じゃあ行きましょうね。マグロ尽くし巻き。では、いただきます。一応やってるんですけど、そう、最近ショート動画の方ね、もぐもぐ動画が。ほら、食べ始めたら喋ったらダメですからね、これ。恵方巻きは。いただきます。
ああ。ごちそうさまでした。忘れてたね。この、初め直前に思い出してよかったですね。恵方巻きって食べてる間、一切喋ってたらダメですからね。っていうかもう、私らが、今日はあんま喋らないようにする人なんですけど。ああ、ってことでね。食べました。やっぱマグロいいですね。うん。うまいうまい。そう、最近山田もぐもぐね、カニ食かというか、二画面、でね、食べてね、いただきますやって、ごちそうさまでした。前はやってるのを線香に挟んでっていう、サンドイッチでね。で、間のところをギュッと飛ばしてって形だったんです。最近はね、もう、ぶつ通しだけして終わらせてるとか、あったと思うね。あれね、ちょっとね、理由がありましてね。要は、ちょっと、こっちの食べとる模様をちょっと映せる状況じゃなかった。簡単に言うと、ちょっとね、もう、急いでね、パパパと、やってるところがあったんで、ちょっとね、制服がね、ちょっと後ろにバッと置いてあったりだとか、そういうようなね、ことだったりとかがあって、まあ一応ね、ちょっと見えちゃいけないものが、わわわ置いてあったりとかね、そういうこともあったりとか、まあなんだって、着ながら来たままね、もめしくってバッと、着てないとかっていうような感じだったんで、うん。だったので、ちょっと映せないね。やつが多かったんで、ちょっとね、食べてる模様が映ってないんですけど。あとね、編集がね、あれがあるなしで、2、3分くらい変わってくるんですよね。まあ、普段からその10分くらいで編集終わらせるんですけど、そのうちの2、3分変わってくるんで、10分くらいまとめて作るときとかでね、そうなると30分くらい浮いてくるんですよね。そうするとね、ちょっとまとめて作るときとかにあれだったりするんで、まあ別にね、このおっさん食べてるところ、そこまで重要ないかなっていうのはね、なんで、食べてる模様ね、映せるときはね、映して、やってますけどね。まあ、最後の結論のところ、ちょっとね、はもうまとめてやってますけどね、っていう感じに、そういうような形でしてます。まあ、多分ね、ちょっとね、ぐちゃっとまずいか、そういう形になると思います。フォーマットはちょっとある程度幅を持たせてやりたいなってのがあるんでね。まあ、とりあえず、やっぱし、マグロ尽くし、あそこマグロ美味しいですからね。足吉さんマグロ美味しいんでね。いや、美味しくいただきましたよ。ということでね。さあ、次は一体どんな恵方巻きが出てくるのか、楽しみですね。ということでね。緩いんでね。ぼちぼちの話は次のやつまた撮ってみたいと思います。続きで撮るか。なんか、まとめて撮っといた方がいいね。次ね。次は、じゃじゃあ、今から写真撮ってあげとくわ。これも味をしたんでね、今度はね、極海鮮恵方巻き。極み海鮮恵方巻きかなっていうことでね。とかこれね、ハーフで500円で、1本で、1000円っていうね、やつになってます。これもね、美味しそうだったんでね、ちょっと買ってみましたよ。海鮮系ばっかしですからね。そうですね。まあ、やっぱしね、海鮮美味しいんだなっていうところではね、海鮮食べたいですからね。さあ、早速ね、取ってやっていきたいと思います。こんな感じでね。最初に、外からぶつ取りをして、よいしょ。はいはいはい。からぶつ取りをして、で、開けて、でね、こっから立ててね、ぶつ取りをしていきますと。カットされてるんで、ハーフだとね、断面が見やすいんでいいですね。ほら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 。あ、美味しそう。いろいろ入ってるね。卵。全部、あ、ネギトロも入ってるの？これ。で、マグロに、キュウリに、サーモンも入ってますね。あらあらあら。豪華に出てますよ。あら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 。ぐいぐいぐい。海苔が美味しそうですね。もともとは海苔巻きを食べるっていうね、あれですからね。お、30分以上経ってるね。はい。よいしょ。こんな感じでね、撮って。じゃあね。で、カメラこっち向けて撮っていくっていうのをね、延々と繰り返していくわけですね。岩海鮮方巻きでは、いただきます。ただ、食べてる間はね、黙々と食べるんで、何かいろいろ動画見ながらね、感じですね。ああ、ごちそうさまでした。
ハーフだとね、やっぱし、手早く食べれますね。いや、うめえな。やはりマグロオンリーもね、マグロ感があっていいですよ。サーモンとかいろいろ入ってるんで。食うと食べ方やっていいですね。で、海鮮入りとかちゃんと高い、いいですね。いや、うまかった、うまかった。本当はね、配信しようかなと思ったんですけどね。あとの準備がいろいろとあるんで。あまりゆっくりちょっと配信する時間もないんでね。あとはね、配信もやっていきたいなと思いますけどね。まあ、あまりね。お三方へするとあれをどうぞね、あれするのあれかなーって言うんでね、VTuber とかね、そういうようなね、方向でね、どうかなと思ったけど、いかんせんね、定期的な活動難しいですからね、時間がね、仕事してると、どうしても、で、しかも結構帰ってくるのが夜中の3時とかね、2時3時とかになって、来る時間にね、帰ってくるよっていうのだと、そっから配信準備して配信っていうとね、4時5時とかになってくるんでね、大体だってそもそも、大体焼き、ね、帰ってきて、配信してる人だってね、本当にね、ワカメか、ワカメは何時かせ、大体ワカメ配信してる時は大体、帰ってきた、夜勤から帰ってきた、ワカメ、赤いマークついとるな、ライブ中のね、赤いマークついとる、ワカメと、ルースか。ルイス、ワタミはなんかついてることがあるイメージがあるけど、それ以外は、ああ、あとカリちゃんとかね、ENJ の子がついてる時はありますけどね、っていうような感じですからね。まあ、とてもじゃないけどね、あれですよね、もう、うちみたいな規模のところでね、やってもですし、夜中にね、あんま大きな声出しても、防音室でやってるわけじゃないか、見てのとおりのね、環境ですからね、あまりね、良くないですから、そうするとなかなかしにくいなというのがね、ありますんでね。まあ、ぼちぼちと、環境とか見ながらね、できるときにね、やりたいなと思いまして、っていうね。まあ、とにもかくて何はともあれ美味しくいただきました。さあ、この後は一体どんな恵方巻きが出てくるのか、楽しみですね。もう一本食ったのかな？ちょっと準備整えてからまた食っていこうと思います。まあ、これから次のやつにしとこうかな。一緒でいい。一緒でいいや。別々のファイル編集するのがめんどくさいです。さあ、ということでね、次は何を食べていくのか、どんな恵方巻きなのか、さあ、三つ目ですね。じゃじゃーん。ファミマの恵方巻きですね。ファミリーマート行ってみました。ファミマルブランドでやってるんですね。さあ、どうしようかなと思ったんですよ。多分四日市市民の方なら想像がつくと思いますけど、四日市のね、一号館によって、そっからね、流れでね、一番近いところがちょうど JR のファミマなんですよね。なのでそっちのファミマの方をやってきまして、買ってきました。JR 四日市の駅前店かな、ね、名前は。駅前店って言っても、ちょっとね、歩かないといけないんですけど、駅前からね、ちょっと南の方、朝日町だったかな、あそこ、朝日町か。ですよね。共栄町ではないはずだもん。朝日町だよな、のところにある。ところで買ってきました。ね、さっきまで海鮮ばっかり食べてましたけど、やっぱりね、クラシックの恵方巻きも、ね、食べとかないと綺麗だろうということでね、恵方巻きを買ってきましたよということでね、結構食べ応えそうな感じですからね、早速やっていきましょう。これもう一回、仏像寺、しとくか、一応しとくか。よし。よし、よし。スイーツ系とかの時はね、別に仏像寺でもあれですかねってね、食べてるとこだけアップにしてね、やったりとかする時もありますけど。なかなかそれもね、取るのがね、難しかったりしますんでね。どんな感じかな、やって。一応ノイズキャンセルを入れてありますけど、あれですね、セントラル工場ってあれな感じで、しっかりと丸まってますね。やはり丸の形がちょっと違いますもんね。さあ、じゃあ、ちょっと取っていきましょうね。よいしょ。卵がでかいね。でも、ローソンもね、買おうかなと思ってますけど。まあ、とりあえずラーメン食べて、帰りにまたね、第2弾買っていこうと思いますんで。本当はね、お出かけしながら、滝の方とかまで行ってね、限界大食いドライブみたいなね、やつ、企画もね、ちょっと考えてたんですけど。まあ、食べに行くのが、ね、ちょうど、日付があったんで、おお、いっぱい取れた。よし。ちょうどね、予定があったんで、ね、じゃあ食べに行こうということですね。さあ。
ファミマ恵方巻き。では、いただきます。いや、本物恵方巻きなんで醤油つけないんか。私についてつけちゃうんだけど。入ってないもん。だから本来つけないんでしょうね。ごちそうさまでした。いやー、ちゃんとした恵方巻きも食べれましたね。ということでね、ファミマの、食べましたけど、卵がまあ、ふわっとろっと、なんかとろみ感すら感じるぐらい、ふわふわでしたね。すごいですね。なんか卵巻きとの感じがすごい、しっかりとあって、美味しかったです。いいですね。なんか年々進化してますよね、コンビニの恵方巻きも。どんどん美味しくなってくるんで、これは、恵方巻き師匠は目が離せませんね。大体ね、いろんなクリスマスケーキは一応でやってるか、ですけど。あまりね、いわゆる早いことにね、乗るこっかのことのない、このね、うちの撮影ちゃんですけど、恵方巻きだけはね、めちゃくちゃ、まあ、お寿司が好きなんです。見てみたいのかってね、やってますんでね。またね、これあたりとかもね、しっかりと出ていけば。また後半戦、夕飯編でね、またちょっといろいろと、買い漁ってこようかなと。とりあえずラーメン食べてね、また出かけてラーメン食べて、で、帰りに、どこかしかで買えるところでね、買ってね、それでね、最後またレビューしてやっていこうかなと思いますのでね、そのあたりもね、お楽しみしていただければと思います。ということでね、あんま雑談できなかったら、黙々と食べてるから、ですけど。まあそんな感じでね。まあまたね、ぼちぼちの雑談動画もね。一応ちょっと動画の編集もね、ちょっとね、ギリギリだった、即ギリギリのところから、ちょっと編集もだいぶできましたんで、まあなんとか、ちょっと撮ったり、速報とかね、雑談とかも撮る余裕できてくるかなというところなんでね。で、その後もやっていけたらと思いますので、よろしくお願いいたします。ということで、ね、この動画これぐらいでね、締めさせていただきたいと思います。こちらにとうございました。